早速音楽に合わせてやっていきたいと思います。くまモン準備は OK ですか？待って、1234223はい、吸って吐いて大丈夫かな？バッチリ OK です。それでは早速音楽に合わせていきたいと思います。くまモン体操ミュージックスタート。まず最初はくまモンのポーズです。やったー、元気に更新です。皆さんは手拍子での応援お願いいたします。熊本は九州の真ん中おひこです。どっこいどっこい、熊本城おへそを触ってみたりの今日幸せです。次は滑り台ポーズ。ウィー旗もウィー。次は双眼鏡です。何が見えるかな？熊本のいいところを見つけます。ぴょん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 とぐるっと回ります。ちっちゃくバイバイ、大きくバイバイ。お尻をフリフリ、陽気のポーズです。サプライズ。おいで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 、大きく回してない。あ、もう一回。熊本に来てね。大きく回してない。あ、熊本城。やったー、泳ぎます。なお動き、なお動き。あそだー。おー。お馬にまたがり、お尻てんてんてん。ハッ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 。はい、今行きます。せーの、どっこい。どっこい。熊本城。熊本城。おへそを触って1、2、3。幸せです。すぐったいポーズ。イエーイ。イエーイ。おー。次は双眼鏡です。何が見えるかな？熊本の美味しいものたくさん見つけます。ジャンプヤーです。ぴょんぴょんぴょん。ぐるっと回ります。近くの人にバイバイ。遠くの人にもバイバイ。お尻をフリフリ、サプライズです。せーの、おいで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 。大きく回してない。あ、もう一回。熊本に来てね。大きく回してない。あ、熊本城。やったー、もう一回。おいでおいでおいで。大きく回してない。あ、もう一回。熊本に来てね。大きく回してない。あ、熊本城。やったー。はい、最後は赤瀬くん。イエーイ。はい、落ちます。以上、くまモン体操でした。はい、ありがとうございました。はい、ということでね、くまモンね、バッチリ決まりましたね。イエーイ。楽しくくまモンね、皆さんと過ごしてきたけれども、そろそろ皆さんとのお別れの時間が近づいてきてしまいました。違う？お姉さん気のせい？ねえ、お姉さん気のせいだと思いたいけれども、そろそろね、時間というものはあっという間に過ぎてしまうようで、くまモンね、寂しいけれどもお別れの時間です。楽しいんですけれどもね、じゃあくまモンね、せっかく名残惜しいところだけども、かっこいいところでくまモンこちらの宇都宮に来たということをね、ぜひ皆さんのお写真に収めていただきましょうか。 OK。 はい、ということでね、これからね、今日ね、皆さんこちらにお邪魔したということでね、お写真に収めていただきたいと思います。どうぞ皆さんお手持ちの携帯カメラ、スマートフォンで今日のかっこいいくまモンを収めていただきたい。大丈夫？気になる？ちょっと整えましょうか。で、せっかくだからね、イケメンに撮ってもらいましょうね。部長イケメン、ありがとうございます。ちなみに熊本弁でかっこいいよっていうことはむしゃゆかって言いますからね。むしゃゆか。あとかわいいっていうのはむざらしかって言いますからね。ぜひね、むしゃゆかに撮ってくださいね。それではね、順番に真ん中、右左、真ん中といきたいと思います。それではいきます。せーの。
左の方に行きましょうか。せーの、はいポーズ。ですね、お子さんに最近よく聞かれるのは、くまモン男の子なの女の子なのと聞かれるんですけれども、くまモンはれっきとした九州男児男の子ですのでね、ぜひ皆さんかっこよくイケメンに撮ってあげてくださいね。はい、じゃあ反対の方にもね、かっこよく決めましょうか。いきますよ。かっこ悪いよ、今日もね、ビシッと決めましょうね。せーの、はいポーズ。はい、じゃあくまモンに2階からもね、ご覧になっていただいたら2階の方に向けてかっこいいポーズ決めましょうかね。大丈夫、くしゃみしてるけどもね大丈夫ね、暖かくしてくださいね。いきますよ、はいポーズ。ありがとうございます。はい、じゃあくまモンね、大丈夫、くまモンちょっと風邪ひいちゃった、ね、暖かくしてくださいね。皆さんもね、寒くなってきましたからね、暖かくして風邪ひかないように気をつけてくださいね。はい、じゃあくまモン大丈夫かな。じゃあかっこよく最後ね、かっこよく決めて、ね、おしまいにしましょうかね。いきますよ、シャッターチャンスです。せーの、はいポーズ。本日くまモンが応援にやってまいりましたね、大九州店。こちらはですね、熊本県はじめ九州のね、美味しいねものもたくさんあります。それから可愛いくまモングッズもあります。こちらはですね、2階の大催事場でですね、14日の火曜日まで開催中ですので、ぜひねご覧になっていただきたいと思います。はい、じゃあぜひね、熊本県それから大九州店をじゃあかっこよく決めましょうね。せーの、よろしくま。はい、ありがとうございます。はい、というわけでね、今日は皆さんね、たくさんお忙しいところお集まりいただき